まもなく6番線に快速おめい行きが参ります。危ないですから、黄色い線路内側までお下がりください。高円寺、阿佐ヶ谷、西荻窪には列車いたしません。1番線に天王寺行きが到着します。危険ですから、白線の内側でお待ちください。